何をしているかというと帯を濡らしています。うちの洗える帯、ほらこんな風にお水でお水をかけても何ともないんだよ。今年もね、洗える帯作りました。夏の洗える帯も作りましたのでね、ほら本当に濡れているでしょう。こんな風に、洗剤はね、もうこういうの普通のこれでいいんですよ。でこれを今薄めたものをここに作ってあります。洗剤を入れて薄めるの、ね、でそれで帯を、これね今店の中でやってるからね、本当はねお風呂場とかでやれればいいんだけれども、これ何をしているか、帯をジャーッと水につけているところです。とりあえずこう撥水加工がしてあるので一度は弾くんですけども、何回か洗ってるからね撥水も取れてきちゃってますよね。はい、こうやってチャポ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 っとお水につけていただいて、まあこれね実際に洗うときはお風呂場で、お風呂場の中にさっきのね洗剤をこういうので全然構わないので、ちょっと薄めたものを作ってもらって、でその中で帯をつけてこう押し洗いをしてもらいます。こうやってね洗剤を入れたものでこう押し洗いをすると、思いのほかねびっくりするぐらいね汚れて出ますよ。これはちゃんと何度も洗っているのでそんなに今出てきませんけれどもね。でシャワーをジャーッとかけて洗剤分取ってもらいますね。この時にお湯はダメなの、まあ私お湯ではダメって言われてるからお湯でやったらどうなっちゃうかっていう実験はしてないんですけれども、もったいないし、水でジャーってシャワーをかけてもらって、よくよくこの洗剤分を取ってもらって、そしてねハミングとかそういうのあるじゃないですか、なんか柔軟剤ってやつね、柔軟剤を薄く作ったものをもう一度こうでその中につけてもらって、最後もう一度シャワーでジャーっと流していただくというのが、花部さんの洗える帯のお手入れ方法です。ほら別にね普通こう縮む繊維だとこういうところがビリビリビリってたちまちに縮んでくるようなものですけれどもね、そういうのもないし、全然もう今水の中に入れて全然何とも ないわけだから、もうこのまんま干していただければ全く問題なくお手入れできますよ。特にね今からご紹介する夏の帯なんかは、もうだって夏なんかもう帯周りなんてぐちゃぐちゃになっちゃうんだよ。もう私証券の帯締めと帯揚げの方が心配なぐらいぐちゃぐちゃになっちゃうんだもん。それもこうやって、お水でねジャーって流していただくだけでも汗抜きになりますからね。じゃあそういう洗える帯ってずるって締めにくいんじゃないのって、まあそれも絹に比べてってくっついたらどうかわかんないけれども、うちの西陣で折った夏帯は大丈夫です。はい、こう本当のお水の中に帯がちゃっぽんちゃっぽん使ってるところでした。はい、じゃあね夏帯どういうのがあるのかなっていうのをお見せしていきます。これが欧風団と名付けられた、これ私が締めているやつですね。夏の名古屋帯、あ、そうそう、夏の名古屋帯ってねうち初めて作ったんですよ、洗えるものでね。正確に言ったら母の代の時にはもう、まあ、あったけれども、私になったから初めて作りましたね。こういうこのただのねもう無地の色糸を何も使っていないものです。だからね白、きっぱりとした白のものってねやっぱり合わせやすいよ。これね横糸もこの、まあ、難しい話するとこの横糸も白でを使ってるんです。だから他の色が全然ビビらない、前に出てこないのね。もう白だけ、真っ白な夏の帯というのはすごく使いやすいんじゃないかなと思います。締める期間も5、6、7、8、9と、あ、ごめんなさい、6、7、8、9と4ヶ月、6、7、8、9、4ヶ月締めていただける、こちらが欧風団、まあ、まずは真っ白な帯でございます。お値段は74,800円。これは寝台も仕立て台も
消費税も入れた金額です。それで5柄作りましたのでね、来週からの展示会ございますので、まあ、見てください。それとこれが流水紋です。流水紋、白地にグレーの流水紋の文様なのね。これも、まあ、私ね、夏の着物のコーディネートのね、ポイントはね、あんまり色数を使わないことだと思ってるんですよね。あの、色数そんなにたくさん使わない方が、やっぱり夏は涼しげに見えるのかなと思っています。これも色無地からお遊びまで、あの、幅広く締めていただけますよね。それと、似たような感じの、これが、似たような感じとか似たような用途で締められるのが、これが、鶴から草。だったかな、こう伸びやかな、伸びやかなこう曲線の唐草でね作られています。まあ、これも、まあ、みんな今回伸びそうなんだけど色を使っていないのでね、そんなにね、夏に涼しく締めやすいんじゃないかなと思っています。それとこの大使館堂、これだけはね少し地がグランドがピンクに見えますね。これはやっぱりこの、色糸がね渡っているので少し地付きに見えるのね。裏を見るとこういうふうにこう地抜きって言われているものが、地抜き絵抜きって言われているものがこう色糸を使っているので、それがこう白の部分に出てきているのでこう色が少しついて見える。真っ白じゃない、ちょっと欧風段貸してくれる？なかなかライブではわからないんだけれども、よいしょ、さっきの真っ白のきっぱりとした真っ白だよっていうのに比べるとかなりグレイッシュなあのピンクのような色になっています。まあ、夏にね、こういう大使館堂、少し、まあ、カジュアルな感じですかね。まあでも法隆寺のね、宝物の中の一つの生地なので、まあ別にそんなにドカジュアルってほどではもちろんない。うん、あの古文などに締めるとちょっと素敵かなと思います。そしてこれが最後に、この柄が5番目、尻尾。これやっぱり今のところねダントツに人気が高いですね。まあ、他のものもそれなりに受注はついてるけれども、この、尻尾つなぎ のものだけはやっぱりすごくたくさん皆様からご引き合いをいただいています。ね、やっぱり一番格が高いでしょうね、この今お見せした、5つ、他の4つに比べたらダントツに格が高いので、まあ、夏に着物を着たいという人をこう冷蔵的に、まあ、セミフォーマルのような形でお召しなんだと思いますよ。だから、まあ、これが一番まずは人気が高いんでしょうね。今度の4日から9日までの、展示会でこちら夏のあらゆる帯、この4柄出してまいりますので、ぜひね皆様いらしてくださいな。そしてその後は青楓流水ドリズでございますね。青楓流水ドリズ、8ターンご紹介していきます。はい、よいしょ、ごめんなさい、今倒れそうになってしまってびっくりしてしまいました。はい、こんにちは、よいしょ、ぐちゃぐちゃになっちゃったかな。今日は実はね、今から髪の毛を染めなくちゃいけないので、もうなんかボサボサのままで恥ずかしいんですけれども、はい、明日ね雑誌の取材があるんでちょっと白髪を染めに行くんですよ。それで今濡れないのよ何も。これが地蔵さんの青楓流水ドリズでございます。あの夏のあらゆる友禅ですね。こちらあの8ターン、まず月初に8ターン、あの4日から、9日までの間に8ターンご紹介をします。それはもう現品限りです。でまたあの月末もう8ターン染め上がってきたら、その時はその時でまたご案内します。今回、とにかく事故が起こったおかげで染めが間に合わず、まあ、そういうことになっちゃった。なんかねでもね、この関西に回った後とは言いながら、小地のものはなんか私の好きなのが残ったのよ本当に。大好きな、一番好きだった2ターンが残ったので、ああやっぱ人のって好き好きだなって思っています。私の好きだった2ターンっていうのはこちら、
このぼかし赤系とちょっとこう茶系のようなぼかしのこの奥行き感がある、こちら青楓の流水ドリズ、夏だけしか着られない地層さん、16万8000円の。私ね、本当に この色と、あともう一つこの色が一番好きだったの。自分はね、こっちがあの青と、まあ、青紫とこうちょっと、まあ、紫系のぼかしになっていて、こっちが赤系、さっきのが赤系とちょっと茶系のぼかしになっていて、この2つ一番大好きだったのが、なぜか関西、名古屋でも大阪でもお披露目したのに残った、人って本当にそれぞれだなというのが思ったのがこちらです。これも今度の東京出ますのでね、まあこれはなかなかね、このぼかしがねきっと絶対安定しないと思うので、もう見本取りはしないで現品だけでいきます。それからこれがグリーン系、オリーブグリーンのような地色なんですよ。やっぱりね、その夏のこう、これはそう、苔むしたあのお庭の様子が一番表されているのがこのオリーブグリーンを使ったようなものじゃないのかなと思っています。これは青楓流水ドリズの前に地蔵さんがつけていらっしゃる名前が和園正斎っていうんですね。あの和の庭、園ね、庭 の, あの清らかな彩りと書いて和園正斎、この、意味の通り夏のね、あの涼やかな庭に青もみじがこう茂っていて、それがハラハラと落ちる様、流水に流れていく様が描かれているのがこちらの地蔵さんの、和園正斎青楓流水ドリズです。だからそういう意味ではこのオリーブグリーンのこちらのタイプとか、こっちはもう少し青みが強いのかな、こちらのタイプとかがそうなんでしょうね。一番この意図を表しているのはこれなのかなと思ったりしています。それとこれはね、私がやりたかったのよ、このなんとも色っぽい赤紫。もうどうせやるんだったらこれぐらい、あの多分ね、これはとても華やかになると思いますよ。華やかなお召し物になると思います。今のがね、ボタンがぼかしなのね。で、私はその第一代に染めているから、これはグランドバッグになるところがこう無地なんですけれども、これがおかみさんと全く一緒の紺色です。やっぱりね、無地は無地なりにこのきっぱりとした感っていうのはあの華やかに見えると思いますね。奥行き感はぼかしの方があるけど、このきっぱり感は私は好きです。これが紺と、それとこっちが、待ってね、あ、いいか、私がこっちが薄墨なのか、こっちの紺なのか、まあしっとりしているのはこっちかな。こっちの方がちょっとパッとするかもしれない。はい、それと最後にこの小豆色ので、これ変わりたてろという生地に染めていますので、変わりたてろというのはあの6789と着られるものでございます。この変わりたてろで、こうちょっとこういうような感じですね。だからこれをあの長コートとかにすると4月から10月まで着れるから、ちょうどこの青楓シーズンに長コートにしたらこうずっと着れるわけね。7ヶ月間着ててもおかしくないよねって。でもまあ長コートにしたら5月ぐらいから着るのがおしゃれかもね。5月からまあ10月のかかりぐらいまで、あのこれで着たらものすごいおしゃれな雨のコートができるんじゃないかなと思っています。私もそう言いながらも自分で雨コートにして欲しくなってしまいましたよ。はい、そんな感じで、あの今日今ねご紹介したものを4日から9日までの
月曜日から土曜日までの展示会で、お見せしたいと思います。でね、青カエデの方はもう言ったみたいに早い者勝ちだけれども、あの夏帯の方はもう最後の最後まで、受注会のようなのでね、またもう一回おりますので、あの焦って初日に行かないからなくなっちゃうなんてことは帯の方に関しては思わなくて大丈夫です。そうね。でまたあの青カエデは今回こう2回に分けての売り出しになっちゃったって、前代未聞の売り出しになっちゃったんだけど、まあいっぺんにね初日にワットは揃えられなかったので8段だけまずやります。でもまあいい色ばっかりあるので全然大丈夫だと思いますよ。でもうちょっとね薄いのがあの欲しかったっていう方、ちょっと薄めを今回は月末に、お出ししておりますのでね。じゃあまた始まりますよ、4月花房の夏物青カエデとこの夏帯を皮切りに2週目はあの小紋、夏のシャレと称した夏小紋、その次は、夏のフォーマル礼装で色無地と付け彩、3週間にわたっての夏物の発表会、来週の月曜日からスタートします。もうね多分今回の売り出しが、この今シーズンに入れる最後だと思います。それを超えてしまうとちょっと補正が間に合わなくなってしまうと思いますので、だからあのゆっくりじゃんってしているとちょっと補正入らなくなってくるので、その最後4週目の総合でそれをおはがきを出してしまったので、そこまではなんとかしたいと思っておりますので、また4月夏物をお考えの方ぜひ4月に、ご来店くださいませ。はい、じゃあ今日はありがとうございました。またね、バイバイ。